到啦。咁而家就係阿波多野小姐嘅訪問時間。咁首先我哋不如影張相先啦，係咯。咁望一望中間先。まず真ん中に目線お願いします。咁我哋再望一望左手邊。左にお願いします。こっちこっち。最後望一望右手邊。右目線お願いします。好，咁而家咧，我哋就有40分鐘嘅訪問連拍照時間啦。咁首先我哋不如把握時間可以開始問問題先啦。咁大家咧陣間訪問完之後，仲會有時間可以再影相嘅，係啦。咁而家大家可以隨便舉手發問。咁馮斌先啦。我想問一啲波多野結衣小姐，即係平時工作之餘咧，中意玩咩類型嘅遊戲？佢屋企入邊咧有啲咩類型嘅主機咧？類型嘅主機唔使認，係啦。咩遊戲咁就得啦。そうですね。私は、ゲーム全體が好きなので、結構いろんなジャンルをプレイします。佢話咧，波多野小姐話佢自己其實都幾中意打機嘅。佢話佢都有玩唔同類型嘅遊戲㗎啦，即係冇乜揀飲擇食。下一條問題，下一個有冇人想問？哦 ，Brian。我想問翻咧，其實波多野嘅小姐咧喺遊戲入邊咧，你見頭先都玩緊你嘅角色咧，同你本身真人係咪好似？咩語氣或者動作你覺得點睇？ゲームの中の自分は、外見とか話し方とかは本物の自分に似ていると思いますか？そうですね。ゲームの中では見させていただいたんですが、もうちょっとスリムな感じにしてほしかったかなっていう要望とあと喋り方は自分でアフレコをしたので似ているそのまんまです。咁佢話咧喺呢個外觀方面咧，佢話希望即係佢希望咧可以整瘦少少，就會更加似佢真人啦。另外佢講嘢嗰方面咧，佢話因為係真係自己嘅配音咧，其實係簡直係一模一樣。一模一樣。好，後邊Richard。係我相信大家都知道波多野小姐演藝界方面都有相當嘅呢個經驗啦。咁唔知道喺呢個遊戲入邊，波多野小姐有冇提供咩喺個劇情嗰方面有冇提供咩 input 嗰啲？即係有冇提供啲咩意見俾佢哋公司嘅嘛？即係譬如嗰個寫劇情啊，甚至對白嗰度。畑野さんはいろんなビデオとか映画作品とかも出演していますが、ゲームのシナリオとか自分のカードの、シナリオとか自分のカード以外の話以外にもいろんな、アドバイスとか、それがチームに、あげるとかあげたことがありますか？アドバイス。はい、アドバイス。自分のところ以外にでも自分のところでも、それがチームに例えばこういうことをしたいとか。そうですね。もう私がアフレコとか 3D キャプチャーをした時にはもうシナリオはできていたのでしていません。はい。佢話因為咧，其實即係邀請佢錄音嘅時候咧，其實成個劇本啊已經係完成晒之後咧，就請佢錄音嘅，所以佢話佢其實係冇去俾一啲意見喺入邊。好，下一條問題。係，我想問一問咧，其實你覺得今次係參與一個遊戲製作咧，同你之前幫產品代言嗰啲有冇即係覺得係喺呢次工作上面有冇咩特別嘅唔同咧？ゲームの中に、登場しますが、それは他の例えば、他のお菓子とかの宣伝とかいろんなものの宣伝の区別違いは何だと思いますか？例えば CM の宣伝とかの違いは何だと思いますか？はい、ゲームの開発の構造。そうですね。やっぱり全然違っていて、まず 3D キャプチャーをするの初めてというか、ゲームの 3D キャプチャーは初めてでしたし、
ゲームの中に登場するっていうのも初めてなので、全くやっぱり全然違います。咁佢話因為喺呢個遊戲嗰度登場呢一件事啦，同埋其實去製作嘅時候咧，佢係需要去進行一個 3D capture 嘅呢個咁嘅程序啦。佢話其實真係同其他嘅任何工作咧都係有一個好大嘅差異嘅。好，下一個頭先黑色皮褸嗰個。请问波多小姐，就是在扮演的《如龙七》中，你最喜欢的男性角色是哪一个？然后，如果让你在游戲中選一個角色當男朋友的話，你會選誰？問佢喺人中之龍入邊最中意邊一個男角色？如果選男朋友又會選邊個做佢嘅男朋友？やっぱり桐生さんが一番かっこいいと思います。そうですね、桐生さんが彼氏だったら自分のことを守ってくれるんじゃないかなと思うので、ゲームの中でも彼氏になってくれたらいいなと思います。咁佢話其實佢一路玩遊戲咧都有諗過咧，如果咧可以請到呢個桐生一馬做佢嘅男朋友就好好啦。點解咧？佢話因為桐生一馬好有型啦，同埋根據即係佢嘅性格咧，桐生一馬應該會好顧佢嘅感受咯，所以佢話去做男，即係佢會想去做。下一條阿 C 羅啊。咁啊咧，佢之前咧已經開始入咗電影界，即係拍沙西。呢個點咪？佢之前咧已經開始拍電影啦，譬如之前台灣電影沙西米啦，咁啊而家就進軍埋遊戲界，咁佢會中意邊一個界別多啲咧？前に映画の名前は分かるしないんですけど、台湾で映画を出演されたことがあって、今回は留学ゲーム業界にも話を詰めて、もし、映画業界とゲーム業界と比べてどっちに入りたいですか？そうですね、やっぱり、映画もその1本初めて前撮らせていただいて貴重な体験でしたし、ゲームも私自身すごく好きなので、今回本当に龍河と極みに出させていただいてすごく嬉しかったんですが、どっちかは決めれないです。やっぱりどっちも好きです。咁佢話咧喺電影嗰方面，咁佢啊佢第一次佢有份出現啦，咁佢話係真係一個非常非常之貴重嘅即係一次嘅體驗嚟嘅。咁另外遊戲開發咧，因為佢本身就真係好中意打機嘅，咁所以佢話可以有機會喺呢個人中之龍入邊去出現咧，亦都係一個非常之難忘嘅回憶啦。佢話如果真係要去揀嘅話，其實佢真係揀唔到。好，下一條問題邊個想問可以舉手喎？先生。咁頭先都有問即係波多基小姐你都有應用到一啲喺呢個遊戲入邊就 3D 造影嘅技術啦。咁頭先亦都問到製作人我哋問到一啲 virtual reality 嘅技術啦。咁你會唔會喺未來想試下用呢啲新例如 VR 嘅技術應用喺自己嘅一啲拍嘅片入邊或者點樣？我諗呢個留翻，我哋想集中問翻啲同遊戲有關嘅問題，好唔好？下一個。ゲーム以外の話になっちゃうので，時下咧遊戲直播平台咧非常之流行嘅。我想問啲波多野結衣小姐，會唔會即係話有時間情況下咧，即係話做一啲直播平台嘅女主播，咁將自己玩好，比如玩《人中之龍極》嘅過程，即係直播俾玩家睇咧？例えばニコニコ動画とか YouTube の中にいろんなゲーム実況者があって、原野さんも自分が実況者になり、例えば龍河如く極みを遊びながら実況するという考えとかはありますか？そうですね、ゲーム実況はすごくしてみたいことの一つなんですが、実際まだやったことないので、そういう機會があればぜひやりたいなと思いました。咁佢話咧，其實佢自己都好想去嘗試呢樣嘢嘅，因為佢一次都未試過啦。但係如果有啲咁嘅機會嘅話咧，佢都會去即係去考慮下去嘗試下做呢樣嘢嘅。係嘗試咗一個靜態嘅角色。咁如果將來有機會話喺《人中之龍》入邊有個可以俾佢做動作嘅打嘅角色，佢會唔會再嘗試？
今回は割と、座ったままのキャラクターなんですが、もし、自分のキャラクターが動ける、例えばバトルとかにしたら、どうですか？そうですね、もちろん動いて桐生さんみたいに戦いたいですし、もし次そういうゲームのキャラクターになれるんだったら今度はアクション系でお願いします。咁佢話咧，當然啦，佢都好希望咧去做一個即係自己呢個角色咧係會喐嘅。咁佢話咧，希望下一次如果可以嘅話咧，就可以咧同桐生即係希望咧係好似桐生馬咁樣咧係做一啲動作類嘅遊戲俾佢喺入面登場。我想問一問咧，就係 game 裏邊嘅波多野結衣同埋現實中嘅波多野結衣喜好係咪一樣嘅？ゲーム内の畑野さんと現実の畑野さんの趣味とか性格とか、設定とかは同じなんでしょうか？そうですね、実際少しだけプレイさせていただいたんですが、ちょっとね違いますね、やっぱりゲームの中の方がすごく真面目というか、とてもいいキャラにしていただいたんですが、実際は休日はお家でゴロゴロしてばっかりのゲーム大好き、アニメ大好きのただのオタクです。咁佢話咧其實當然啦，佢話係有都幾唔同嘅。佢話喺遊戲入邊，因為佢都有即係 Sega 有邀請佢去試玩呢個遊戲啦。佢玩嘅時候咧係一個即係好好嘅女仔啦，亦都係一個非常之認真嘅人嘅。因為而自己咧就係喺個客廳嗰度碌嚟碌去啦，跟住就喺度打機，即係好中意打機啦，好中意睇動畫嘅預習動畫嗰啲。仲有冇其他人想問？我想問下波多野小姐有冇信心可以喺人中之龍翼入邊可以攻略到喺夜店嘅自己？畑野さんは、留学と極みの中の畑野さんを落とす自信はありますか？さっきちょっとプレイさせていただいたと言ったんですが、私のそのキャバクラのプレイを少しさせていただいたときに全然うまくいかなくて全然ダメだったので、多分全部やったら好感度全然上がらないと思います。係啦，佢話佢即係之前啱啱講過，去邀請佢試玩嘅時候咧，佢自己去即係攻略自己嘅時候咧，佢話係完全唔得嘅。佢玩完之後咧，係嗰條巴係差唔多冇加過嘅，咁佢就係咁樣。下一個問題，仲有冇人想問？